はい、今日の動画はですね、なんかいろいろ聞きませんか？次にね、これが危ないみたいなの。例えばね、今すっごい直近だと新型ブニアウイルス、これがね一番直近で報道されてました。もうだからね、1日前とかじゃないですか。その前はね、なんかこう新型豚インフルエンザとかね、あとなんだろう、なんかカザフスタンの謎の肺炎とかね、いろいろ出てませんでした？今日の動画はもうそういったのざっくりね、全部紹介していこうかなと思いました。いくつあるかな、 1,2,3,4,4つですね。まあポスト新型コロナウイルス、そういった感じで、まあ普通はね、こうポスト新型コロナウイルスって言っちゃうとなんかアフターコロナと同等の意味になっちゃいますけれども、そうじゃなくてね、新型コロナウイルスの次はこれが来るみたいな、そういった意味でちょっとポスト新型コロナウイルスって表現しちゃいましたけれども、まあ、めんどくさいからも次のにしましょう。うん、新型コロナウイルスの次はこれが来るっていうやつです。それ4つ紹介していきます。多分ね、皆さんいくつか知ってると思うんですけれども、まず最初はですね、じゃあ一番最初これからいきましょうか。さっきも言った一番直近のやつ、中国で新型ブニアウイルス7人死亡60人が感染っていう感じでね、テレ朝ニュースで紹介されてました。これがね、どういったものかっていうと、もちろんね、こう新型ブニアウイルスなんですけれども、名前はね、これがね、江蘇省南京市の病院で今年に入ってもうなんか37人ね、この新型ブニアウイルスに感染してると。で、安徽省でも4月以降23人感染してて、うち5人が死亡。これね、安徽省では23人感染して5人死亡って書いてあるんですけれども、南京市の病院では何人死亡っていう情報はなかったですね。そして浙江省、ここでは逆に感染者数は書いてないんですけれども、2人が死亡したと、そういった情報が出てます。で、これまあ全部合わせると7人死亡して60人が感染してるっていう、まあそういった数字になるんですけれども、でですよ、でですよ、じゃあね、この新型ブニアウイルス、どんなね病気なのかっていうのを紹介していきます。まあこれね、ちょっとめんどくさいんで、ほぼウィキペディアからです。なんでもですね、これ2010年に中国で発見されたらしいんですけれども、この新型ブニアウイルスですよ、これがですね、ダニを媒介してどんどん感染していく、そういったウイルスなんだそうです。なんかね、血液を介するみたいですね。だからですよ、例えば僕が感染していて、僕の血液をね、誰かの血液に入れちゃうと、これでもね感染するんですけれども、ダニってこう噛むじゃないですか。多分ね、そういったのが関係して、こうダニを媒介して、まあ、結局血液から血液ついてんじゃないですかね。まあそういった意味でダニが媒介する、ダニからね感染していくウイルスだそうです、新型ブニアウイルスで。潜伏期間が6日から2週間それで発症するとなんですけれども、発熱、食欲低下、吐き気、嘔吐、下痢、腹痛、こういったのがね、まあ、基本的に目立つ症状だと。その他にもね、まあ、頭痛がしたりとか筋肉痛がしたりとかで、場合によってはですけれども、意識障害とか失語、だから喋れないってことでしょうね。あと皮下出血とか下血、そういった出血症状なども起こすことがあると。で、これがですね、結構ね、舐めてちゃ一応いけないんですよ。なんで舐めてちゃいけないかっていうと、致死率はね、すごい高いんですよ。これがですね、かかってしまうと 6.3% から 30%、 かなり高いですよね、致死率はね。そして今のところね、薬やワクチンっていうのはないんだそうです。まあおそらくね、誰も作ってないと思います。なんでかっていうと、まあそれぐらい稀にしか発生しないっていうね。でも稀に発生したのは今回発生したんだろうってね。そして致死率がすごい高いんだろう、じゃあ危ないじゃないかって思うかもしれませんけれども、まあ致死率が高いからね、あんま広まらないってことなんですよ。致死率が高いってことは感染して、で症状もひどいわけですよ。だって結果死に至るわけですから。で、症状がひどいんで、そんなにね、出歩かない。そしてさっきも言ったように、マダニを通してね、うつるから、まあこう人から人へこう感染するとちょっと違いますよね。もちろんね、僕にマダニがついてたら、このダニを通してね、また別の人に感染するっていうのはあると思うんですけれども、今の新型コロナウイルスみたいにね、まあ人人っていう感染の仕方とはちょっと違うので、まだね、感染しにくいのかなと。だから新型コロナウイルスなんかと比べると、人人感染で、ね、そもそも感染しにくいし、基本的にダニを通してですからね。で、しかも致死率が高いってことは症状も重いんで、感染してね、発症するともう動けなくなっちゃうわけですよ。そういったこともあってね、まあ結局感染する、そんなに広まる力はね、強くないってことなんだと思います。だから今までね、新しい病気でもないのに、そして致死率がこんだけ高いにもかかわらず、そんなに大ごとになってないと。で、この新型ブニアウイルス、これさっき言ったように2010年に中国で発見されてるんですけれども、2013年にね、日本でも発見されてるんだそうです。で、この時に日本でね、感染が確認された人ってのはどこにもね、渡航歴がなかったと。もちろんだから中国にも渡航してないと。でもね、日本で感染が発見されたんですよ。だからね、一応これ日本にももともとね、この新ブニアウイルスはあったんじゃなかろうかと、そういった風にね、言われてるみたいです。でね、ほとんどの人がこれ新型ブニアウイルスって、これ初見、まあ、初見というか初めて聞いたと思うんですよ。それでもですよ、もうなんかデータであるんですけれども、今まで日本で25都府県、まあだから北海道入ってないんでしょうね、都道府県じゃなくて25都府県ですから、25都府県で見つかっていて、もうね536人の人がね、感染して症状が確認されてるんだそうです。
まあ、それでもね、この新型ブニアウイルス、僕らの耳に入ってないってことは、そんなにまあ気にしなくていいのかなと思います。まあ、なんとなくね、こうマスコミが目新しいかなと思って取り上げて、まあ、ちょっと大きくですけれども、前からあるものをね、もう一回ちょっと報じてみたっていうだけでしょうね、ピックアップして。まあ、ちょっと視聴率が欲しかったんでしょうね。っていうことで、まず最初のね、新型ブニアウイルスはこのぐらいだと。そしてこれもちょっと前に、カザフスタン肺炎です。なんかカザフスタンで謎の肺炎が流行ってる。これは新型コロナウイルスとは違うんだ。また新たなパンデミックかみたいな感じでね、報道されてたんですよ。まあ、知ってる人は知ってると思うんですけれども、これがですね、7月9日からそういった報道がありました。カザフスタンで正体不明の肺炎がね、広がってると。で、これもともとはですけれども、カザフスタンのメディアで報道があったんですけれども、これをですね、カザフスタンにある中国大使館、ここが取り上げて、まあ、中国向けにね、報道したんですよね。で、一応、ここ半年で1772人が死んでいて、先月だけで、まあ、7月9日にね、報道ですから、6月だけで628人が死んでる。どんどん広がってるぞっていうね。謎の肺炎がカザフスタンでえらいことになってるみたいな。そういった風にね、地元紙の情報を見て、中国大使館が報道したと。で、カザフスタンにある中国大使館の報道の仕方によると、もう新型コロナウイルスなんかよりもよっぽど致死率が高くて、やばい病気だ。現地の中国人も何人かね、もうかかっちゃって死んじゃってるみたいなね、そういった報じ方をしたんですよ。ただこれがですよ、結構早いうちにカザフスタンの保健省、まあ、カザフスタンの国が中国側の情報ってのは事実に即してないっていうふうにね、否定を出してるんですよ。なんでもですよ、カザフスタンの保健省が言うには、これはカザフスタンの謎の肺炎じゃなくて、新型コロナウイルスである可能性が高いっていうふうにね、否定の声明を出してます。なんでもね、これカザフスタン政府が言うには、こう中国大使館がそういうの報じたわけですけれども、中国大使館がね、地元のメディアの情報っていうのを、まあ何語で書いてたか知らないですよ。まあ新型コロナウイルスの疑いが強いんだけれども、まだ検査が終わってないんで、未確定の肺炎患者がこれだけいるっていう風にね、報じたんですよ。これをなんかね、カザフスタンにある中国大使館がねじ曲げて、まあねじ曲げたのか、こう勘違いしちゃったのか、謎のね、危険な肺炎がカザフスタンで今猛威を振るってるみたいにね、そういった報じ方をしちゃったんですよ。でも結局これってのはね、今カザフスタン政府が言ったように、新型コロナウイルスの可能性の疑いが高くて、で、7月13日、さっきのね、中国大使館の報道っていうのが7月9日でした。だからそれから4日後の7月13日にね、カザフスタンの保健省と WHO、これがね、調査した結果ってのを出していて、まあ、結局新型コロナウイルスでしたっていうね、そういった結果になってます。だからこれね、なんかカザフスタンの方で謎の肺炎がね、流行ってる。そういった情報をね、聞いた人って多いと思うんですよ。でもその結末ってね、知らない人も結構いるんじゃないですか。結局ね、これは新型コロナだったってことでね、落ち着いています。で、あとちょっと面白いのが、なんでね、中国大使館がこういった報道を出したのか。僕はなんかね、単純にこれ勘違いしたのかなと思ってるんですけれども、一応ね、こういった説もあって、カザフスタンっていうのは今ね、なんかちょっとアメリカ側にね、行こうとしてるらしいんですよ。それをね、中国側っていうのが面白く思ってないから、こういったちょっと意地悪というか、牽制をしたっていうふうにね、言われてると。あともう一つ言われてるのが、何でもですね、カザフスタンには、こうアメリカが関係しているウイルス研究所。別にね、アメリカのウイルス研究所ってわけじゃないんですけれども、カザフスタンにウイルス研究所があって、ここがね、ちょっとアメリカとつながりが強いんだそうです。そういったこともあって、これなんかカザフスタンで原因不明の肺炎がね、流行ってるって言って、場合によってはですよ、このカザフスタンのアメリカとつながりが強いウイルスの研究所。こっからね、謎のウイルスが漏れたみたいにね、そういったシナリオにね、したかったんじゃなかろうかと。まあそういった報道も出てました。まあ僕はただ単にね、こう中国大使館の中国人が地元のメディアをね、ちょっとこう読み間違って、多分外国語で書いてあったんでしょうね。まあカザフスタン語かなんか知んないですけれども。それで勘違いして報道しちゃったんじゃなかろうかと、僕はそう思ってるんですけれども。まあまあとにかくね、このカザフスタンの謎の肺炎。まあいいってわけじゃないですけれども、まあ新型コロナウイルスだったと。そして三つ目。三つ目が新型豚インフルエンザです。これもね、結構皆さん知ってますよね。知ってるとか耳にしましたよね。なんか中国で新型豚インフルエンザっていうの出てきたぞ、つってね。まあ比較的最近ですよね。あ、でもこれあれですね。6月末の報道ですね。だからさっきのね、カザフスタンの謎の肺炎の方が後なんですね。で、この新型豚インフルエンザ、6月末に報道されて、これはね、ロンドンの研究者が、なんか名前だけ見るとちょっと中国人っぽかったですけれども、ロンドンの研究者がですね、アメリカの科学雑誌サイエンス、ここにね、発表したんですよ。なんか中国で新型豚インフルエンザ、これがね、ちょっとまずいぞっていうね。なんかこれね、G4 っていう風にね、名付けられてるんですけれども、インフルエンザの G4 みたいな感じでね。でもですね、これも結構僕調べていったらですね、なんかね、もう2016年にはね、これ発見されてるものなんだそうです。だからね、新しいやつが出てきたってわけではないんですよね。まあ比較的新しいっちゃ新しいですけれどもね。なんかこう中国では定期的に毎月ぐらいのレベルで、まあいわゆる豚インフルエンザ、こういったのを警戒していて、毎月調べてる。その中でこの G4 が見つかったと。見つかったって言ってもね、新発見って意味じゃないんですよ。発見は2016年ですから。
ただ今回この報道が6月ですから、まだ6月にこの G4 がまた見つかって、だからまあ消えて出てきて消えて出てきてみたいな感じなんでしょうね。で6月にこの G4 が発見されたと、新発見じゃなくてね、検出されたと、それをね、だからロンドンの学者がサイエンスで発表したと、これが流行る恐れがあるって風にね、それをね、まあ結構大々的に報道されたと。でこの新型豚インフルエンザ G4 なんですけれども、ちょっと G4 って言いますね。この G4 っていうのは基本的にこう豚のインフルエンザなんですけれども、かといってね、もう豚からね人への感染っていうのはねすでに確認されてると、これはもう2016年の時点でも確認されてると。ただね、すごい警戒されてるのは豚からね人にうつることはあるっていうのも確認されてるんですけれども、これがですね、うつった人、人から人人感染、これはまだされてないみたいなんですよ。これが起こり始めたらやばいという、まあそういった懸念がされてる病気なんですよ。でちょっとここでインフルエンザについてね説明したいんですけれども、ちょっと面白いんですよ。結構鳥インフルエンザとか豚インフルエンザとか聞きますよね。まあ基本的にね、鳥、豚、人でインフルエンザって聞くんですけれども、普通はね、鳥インフルエンザは鳥インフルエンザで、まあ鳥の中だけで流行って、で豚インフルエンザは豚インフルエンザで、人のインフルエンザはインフルエンザで別々のものだと。この一つの種類の生物、これに特化してるインフルエンザバラバラなんですよ。だから人の中で流行るインフルエンザっていうのは普通は豚とか鳥にはいかないっていうね、違う種類のものだってことなんですけれども、ただ面白いのが、まあ面白いっていうかね、いいことじゃないんですけれども、インフルエンザっていうのはね、変異すると。で、何でもですよ。一つの個体、何でもいいですよ。例えばここに豚がいると。この豚が、まあ豚の A 子ちゃんとするじゃないですか。この豚の A 子ちゃんにインフルエンザがね、感染すると。まあそれは普通のことなんですけれども。で、なんかね、2種類の違ったインフルエンザが同時に感染すると。そうするとね、これがなんか融合するのかわかんないですけれども、そこで突然変異が起きて、それでね、なんかこう人に感染するね、インフルエンザに変異することがあると。で、これさっきね、鳥、豚、人、これでインフルエンザがあるって言いましたけれども、だいたいね、こういった突然変異が起きるっていうのは豚なんだそうです。豚に2種類のインフルエンザが同時に感染して、それで突然変異が起こると。ただまあね、さっき言ったように、もう豚からね、人に移るっていうのは、すでにね、この G4 でも確認されてるみたいで、なんだったらですよ、あるね、養豚場を調べたら、なんかその、働いてる従業員の 10% ぐらいは、もうこういった豚が持ってるインフルエンザからの感染のね、まあ多分抗体検査したんでしょうね。そういった形跡があったと。逆に言えば、まあ人々感染は起こってなかったってことなんでしょうね。だから今回もね、豚から人に移る恐れがあるこの G4 っていう新型豚インフルエンザ、これはまあ2016年にも見つかっていて、またね今回確認されたんですけれども、今のところこれがね人から人に感染していくっていうのは見られてないと。まあだからね、全然心配しなくていいですよっていうわけではないんですけれども、今のところね、まあ、特にこう心配してもしょうがないというかね、まあ、中国は中国でこの G4 早めにねこう収めてくれって話なんですけれども、かといってね今この G4 が中国の豚の中でどんどん広がってるっていうわけでもないみたいなんですよね。これもだからさっきのねテレビの報道じゃないですけれども、ちょっと学者がねサイエンスに乗りたかったんじゃないですか。それちょっと誇張表現して論文をね書いたっていう、まあそういったことみたいです。そして最後4つ目、これがですね、内モンゴル旋ペスト。これちょっとニュース読みますね。中国で旋ペスト、感染1人確認、当局が警戒。これまあ7月4日のニュースですけれどもね、自治区で先週末、牧畜を営む男性1人が旋ペストに感染していることが確認され、当局が警戒を強めている。このね、旋ペスト、まあ旋ペストですけれども、いわゆるペストです。皆さんなんか聞いたことありますよね。こう昔ヨーロッパで黒死病でしたっけ、ペストが流行って5000万人が死んだ、5000万人ですよ。あのペストがこの旋ペストらしいんですよ。じゃあね、これえらいことが始まったんじゃないかって思うじゃないですか。でもね、これ現代においてはこの旋ペストっていうのはね、そんなに脅威じゃないんだそうです。なんかね、こう抗生物質、旋ペスト用の抗生物質なのかな、なんかわかんないですけど、抗生物質でね全然ね対処できるらしいんですよ。だからね、この旋ペストがまたねパンデミックを起こすってことはありえないんだそうです。かといってね、まあ、薬とか取らずにほっといたらね、やっぱ死ぬ病気だと思うんですよ。だからね、やっぱたまに死人は出てるみたいなんですよ。で、これがですね、あ、さっきなんか僕自治区って言っちゃいましたよね。これ自治区っていうかモンゴル自治区です。モンゴル自治区でこれ感染が確認されてるんですけれども、なんかですね、これちょいちょいね、このモンゴル自治区ではこの旋ペストの確認が感染されていて、なんか去年の5月とかもですね、これ旋ペストで2人死んでますね。だから抗生物質とか取らなかったんでしょうね。病院に行かなかったんじゃなかろうかと。で、このモンゴル自治区でね、なんでこれ旋ペストがたまに発生してるかっていうと、どうもね、これマーモット、ちょっとこうネズミのでかいみたいなやつがいるんですけれども、これをね取って食べてるんですよ。で、みんながねどういう食べ方してるかわかんないですけれども、去年ねモンゴル自治区でこのでかいネズミマーモットをね食べて死んでる2人、これはねマーモットの生肉を、ね、食べてるそうなんですよね。で、このマーモットから旋ペストがね感染するらしいんですよ。マーモットがだから旋ペストに感染してると。で、それを食べて、まあ、必ずしもね食べたからかどうかわかんないですけれども、触っただけでもね感染するのかわかんないですけれども、それでね旋ペストに感染して、まあ、病院に行かなかったらね死んでるって感じらしいんですよ。
で、マーモットもね、これ多分センペストでね、死んじゃうらしくて、なんか病気で死んでるマーモットの死骸とか見たら、絶対ね、触るなみたいな感じのね、指示が出てるみたいですからね。なんかセンペストについての症状もちょっと書いてるんですけれども、なんかね、通常3日から7日で発症して、症状としてはね、こうインフルエンザにね、似てるような症状なんだそうです。なんかもう初期の段階ではね、インフルエンザと見分けがつかないぐらいね、ちょっと難しい。まあ似てるんだそうです。で、これね、さっきも言ったように、今ではね、抗生物質で治るんで、これでね、まあ人が死んだりとか、パンデミックになることっていうのはね、なかなかね、ないんだそうですけれども、まあ病院とか行かなかったらね、死ぬことってあるんですよ、もちろん。さっきね、死んだ人いましたから。でもこれがですね、1911年ぐらいだと全然状況は違ったみたいで、センペストはね、これ中世ヨーロッパで死んでますけれども、1911年ぐらいでもまだまだたくさん人が死んでたみたいで、実際にですね、1911年に中国の北東部、この時にペストが流行って、6万3000人が死んでるんだそうです。まあだからね、現代はいいけれども、ちょっと前だったらね、やばかったっていうね。まあとにかくね、このセンペスト、確かにね、これ感染確認されてるんですけれども、現代ではね、心配する病気ではないと。ということで、今日紹介したかった、ポストコロナになり得る病気、てかなり得るんじゃないかっていうのが報道されてる病気ですよね。まあだから見ていくと、結局ね、新型ブニアウイルスっていう、こうダニを介してうつる病気、まあ致死率は高いけれども、前からあるし、そんなに感染する病気じゃないと。そしてカザフスタンの謎の肺炎。これも結局新型コロナウイルスだったわけでしょ。で、次の新型豚インフルエンザ。まあ、これはね、もし人々感染が始まったら経過しなきゃいけないですよね。まあ、そんなことになる前に、豚に感染してるうちに収めてほしいと。そして最後に紹介した、内モンゴルで流行っているセンペスト。もうこれ現代では恐れる病気ではないと。まあ、パンデミックにはならないと。まあ、そういった感じなんですけれども、まあ、だからね、結論から言うとね、こういったね、パンデミックになり得る病気。まあ、だからね、新型豚インフルエンザ。これはね、もしかしたらちょっと変異して、人々感染とか起こるかもしれないじゃないですか。まあ、だからね、常にこういったパンデミックになり得るウイルスとかっていうのはね、あるってことなんですよね。まあ、だからね、常にあるんだから、過度の心配っていうのもこうしても意味がないし、まあ、かといってね、いつでもパンデミックが起こるって可能性はあるわけじゃないですか。まあ、今回が何よりも証拠ですよね。だから、国としてはいつパンデミックが起こってもね、対処できる体制。まあ、だから安全保障っていうレベルですよね。それを取っておかなきゃいけないと思うんですよ。だから国としてはいつパンデミックが起こってもいいように備えておく必要があると。ただ国民としてはね、もう常に起こる可能性あるわけですから、まあ平常運転でいい。そういったことかなと僕はね、ちょっと思いました。特にね、だからこういった報道があったところで、個人がね、変にこうパニックになる必要はないかなと。で、さっきやった、唯一ちょっとだけ懸念がある新型豚インフルエンザ。これのね、やっぱ予防方法っていうのも、結局ね、新型コロナウイルスと同じで、だからまあ風邪と同じですよね。まあ日頃から手洗いしておくとかね。そういったことらしいんで。まあ、通常運転しながら、まあ、いつも通りね、衛生に気をつけておきましょうっていうところです。はい、今日はこんなところです。